今回は消しゴムフィギュア塗装です。ドラ消しを水性アクリル塗料で色分けペイントしていきます。フリーハンド筆塗りです。題材はドラゴンボール Z パート28のスーパーゴテンクスです。トランクスと孫悟天がフュージョンで合体してからのスーパーサイヤ人です。ドラゴンボール Z ドラ消し当時物パート28のブックレットです。裏面は一色刷りの仕様で、このパート28の全14種類のラインナップ一覧文字情報、そして表面にヘッダーであり、色分け済みドラ消しのキャラクター紹介がありました。魔人ブー編のキャラクターで、このドラ消しは1995年に発売されています。アルティメット孫悟飯、孫悟空、グレートサイヤマン等バラエティ豊かなラインナップです。今回塗装のスーパーゴテンクスは、右手は掲げ、左手は握り拳です。ギャラクティカドーナツのポーズ。塗装前の状態です。保管状態も問題なく、ほぼ傷も汚れもありませんでした。黄色のカラーの消しゴムフィギュアなので、比較的ペイントはやりやすい印象です。消しゴムフィギュアとしては小さめの造形サイズでした。ペイント前、フロントビューからリアビューがこちらです。消しゴムフィギュアの塗装にあたっては、およそこんな流れで下処理をしています。煮沸して熱を加え、表面のホコリ、油分を落として自立できるように成形します。ベンジン漬けして可塑剤、塩ビを柔らかくする薬剤を抜き出します。ミスタースーパークリア艶消しを表面に塗布して、マットな塗膜を下地として作っておきます。そして塗装工程へと進みます。ペイントの様子はハイライトで使用したカラーごとに見ていきます。まずは下地塗装です。使用したのはパンツァーエースの肌色ハイライトカラーです。水で溶いて平筆で薄く一気に塗っていきます。色分けのカラーがノリが良くなるためのベースペイントなので、薄くでいいのでさーっと塗りました。ドラ消し3、4センチのサイズのフィギュアであれば、2、3分で下地はできてしまいます。過去に作った台座が汚れてきたので上塗りし直しました。ウォーハンマーカラーのテクニカル、スターランドバトルマイヤーを使いました。沼地などの表現に使う粒子を含んだ特殊表現の塗料です。本体の本格的な色分けに入ります。色分け1色目はモデルカラーのホワイトグレーです。目、歯、下半身のコスチュームに使いました。少しグレーの混ざった隠蔽力の強い、とても扱いやすい白です。下地塗装でも多用しているカラーを今回は色分けに使っています。純白ほど強い白ではないので、自然な明るさを表現しやすく、白い装甲や布、下地色、ハイライトなど幅広い用途で活躍します。リストバンド、上半身のコスチューム、足元、靴の部分には濃い色味の青を使いました。モデルカラーのインファントリーブルーです。かなり濃い青で、紺色、藍色に近い色として捉えるカラー。ブラックほど無彩色ではなく、ブルーの色味をしっかり残した暗色として使えるのが特徴です。消しゴムフィギュアを筆塗りで仕上げるなら、ファレホは万能カラーとして非常に使いやすい塗料と言えます。実際に筆ムラも目立ちにくく、発色を安定させやすいので、ミニチュアフィギュア塗装との相性は良好です。孫悟天とトランクスは魔人ブーに対抗するため、フュージョン、融合という特殊な技で合体。2人の性格や能力を受け継いだキャラクターです。ボディカラーはモデルカラーのベーシックスキントーンをメインにしました。やや明るめでニュートラルな肌色です。赤みや黄色みが強すぎないので、人肌のベースカラーとして非常に使いやすく、人物フィギュアの塗装はもちろん、様々な用途に応用できます。モデルカラーらしく、高い隠蔽力とマットな仕上がりで、筆塗りとの相性も抜群です。肩の装飾に淡い黄色を使いました。モデルカラーのアイスイエローです。フレッシュ系や黄色の塗料は薄く何度か重ね塗りするのがおすすめです。水で少し薄めて牛乳くらいの濃さを目安にすると、筆ムラが出にくく非常に綺麗に仕上がります。ドラ消しのような小さなフィギュアでは、一度で隠すのではなく、3回くらいで完成させるつもりで塗っています。目と腰、足首の帯にはライトなグリーンを使いました。ゲームカラーのベルデグリです。
明るく爽やかなグリーンを入れたい時に使いやすいカラーです。暗いグリーンの上からハイライトとして入れると、淡く鮮やかな立体感のあるグリーンを表現できます。隠蔽力はさほど強くはないですが、今回は下地も装甲してうまく色が乗りました。ウォーハンマーカラーのテクニカル、溶剤塗料のラーミアンメディウムを使って薄めながらムラにならないように塗装を重ねました。塗料を薄めながら色の濃さをできるだけ保つための透明なメディウムです。水で薄めるよりも塗料の色の成分を維持しやすいです。筆塗りで塗料の粘度を調整したいときに便利。ここでボディカラーのベーシックスキントーン、白、ホワイトグレーのはみ出し箇所や塗り漏れていた部分を補色的に色を入れました。モデルカラーのディープイエローです。スーパーサイヤ人の眉、頭髪に。濃く温かみのある黄色です。鮮やかさを保ちながら落ち着きがあり、用途としてはゴールドの下地や装甲色にも使いやすいカラーです。今回は成形カラーがもともと黄色の消しゴムだったこともあって、一発で色乗りしていた印象です。スーパーゴテンクスは自分そっくりのお化けを作り出して相手に突撃させるスーパーゴースト神風アタック。光の輪を相手に巻きつけて拘束する技、魔人ブー戦で使用したギャラクティカドーナツ、激突ウルトラバレーボールなど多彩な必殺技を持ちます。細部の書き入れと墨入れです。マービー4ドローイングの 0.02mm マーカー、超極細ペンのダークブラウンを使用しています。目、フェイス周り、ボディ、コスチュームのシャドウに使っています。使用した塗料は水性アクリルのファレホとフォローでウォーハンマーカラーです。筆は基本は模型塗装用の面相筆です。塗装に要した時間は約50分でした。塗装後はボデーペンクリアー、本来車用のトップコートですが、消しゴムフィギュアのフィニッシュには相性が良いので薄くさっとかけています。色塗り後のレビューです。このパートのドラ消しは少しサイズ感が小さめに感じます。その中でもゴテンクスはキャラ設定的に小さなサイズ感に仕上がっていて、ペイントは手間がかかりました。細かい色分け箇所が所々にありました。フロントビューからリアビューです。ということで今回は消しゴムフィギュア塗装、題材はドラ消し、当時物ドラゴンボール Z パート28のスーパーゴテンクスをフリーハンド筆塗り塗装をしました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。チャンネル登録、高評価、引き続きの応援のほどよろしくお願いします。